踏切を待ってる時間って退屈じゃないですか。ああ確かに。でも僕ね、その時間って実は横の人にただものじゃないって思わせるチャンスだと思うんですよ。どういうこと？カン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 。踏切長えな。カンカンダリーカンカンああ電車来た。ああ開いたわ。カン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 。どれだと思いました？え？どれだと思いました？どれだと思いました？ ABC のどれだと思いました？こいつ今の速度で電車の中のルイージを救うようなやつ解いてんじゃん今。今見てたんすか？どれだと思いました？ただもんじゃないのこいつ。すごいな。行かないんすか？答え見たいんで次の電車待ちます。ただものじゃないのこいつ。ただもんじゃないな。